最近は美味しそうな匂いしないわね。ちょっとあなた、そんなところで何して。何そのひどい顔。メイクがぐしゃぐしゃじゃない。それに、もしかして、泣いてたの？こんなところじゃ危ないわよ。私ね、ここでお店やってるのよ。まだ開けてないから入って。そんな顔じゃ電車も乗れないでしょ。迷惑とかいいの。むしろそんな顔でお店の前に突っ立っての方が迷惑よ。ほら、早くおいで。それで、どうしてあんな場所で泣いていたの？とりあえず、その泣いて汚れたメイク、落としましょう。マスカラが落ちて、黒い涙になってるわよ。あら、あなた笑うと可愛いのね。どうぞ。簡単な拭き取りメイク落としだけど、使って。あら、さっきはあまりの顔にしか気づかなかったけど、ストッキング破れて、膝、すりむいてるじゃない。もしかして、それであそこにいたの？そう。傷の手当てをしてあげるから。待ってて。我慢して。ちゃんと消毒しないと。あら、久しぶりに美味しそうなチーム。なんでもないわよ。このくらいの傷だったら、すぐ治るわ。ねえ、もう一度聞くけど、あなた、何があったの？ほら、知ってる人よりも、全くの知らない人の方が言いやすいじゃない。それに、私だったら、女性の気持ちも、男性の気持ちもわかるわよ。話してみて。吐き出しちゃえば、少しは楽になると思うわよ。はぁ？二股がバレて開き直ったあげく、あなたの方が浮気相手だったって？それで泣いて走って転んだのね。そう。あなたは本気だったのね。でも、そんな男、別れて正解よ。女をアクセサリーのようにしか見てない男なんて、あなたから捨てちゃいなさい。ねえ、私なんてどう？大丈夫？ほら、冗談？違うわよ。男の人が好きなんじゃないの？ちょっと違うわ。
これはね、ただの仮の姿なの。この姿の方が、女の子は安心するから。ね。あなただって、そうでしょ。ねね。ああ。これはパッドよ。ほら。ねね。ないでしょ。心臓が動いてない。そうね。だって私、吸血鬼だもの。ダメよ。久々に酔いそうな血の匂いなんだ。逃がすわけないだろう。お前の傷口から、俺好みの甘い香りが漂ってきて、もう我慢できないんだ。膝からでもいい匂いだったんだ。この首筋だったら、お前を捨てた男のことなんて忘れさせてやる。俺にしないか。俺は一途だ。浮気なんてしないし、お前を不安にもさせない。だからさ、俺に落ちなよ。そんなに無防備でほうけてたら、そのままお前のこと食べるぞ。そんな非力じゃ、俺のことは引き合わせないぞ。顔、あからめてるってことは、俺に何されるか考えてんだろう。ま、俺以外考えられないようにしてやるけど。なあ、お前の血、俺に飲ませてよ。いいだろう。うまいな。こんなにうまいの久しぶりだ。もっと言いたかったか。大丈夫だ。そのうち快感に変わるから。ごちそうさま。まだ足りないけど、お前はか弱い人間だから、少しずつな。そうだ。お前の悲しみのもと、すべて忘れさせてやるよ。俺の目を見ろ。そうだ。俺がお前の男だった。書き換えてやる。大丈夫？いいのよ。謝らないで。あなたが甘えてくれるのは、彼氏の私としては、嬉しいことだから。それより、そろそろお店開けるから、あなたは帰った方がいいんじゃない？終わったら、連絡するから。ね。
帰ったらもっと愛してあげるから。そんなに恥ずかしがらないで。ほら、また後で。お前は俺だけのもんだ。永遠にな。